こんにちは、しんぼです。今回は音声のみなんですけれど、梅雨におすすめのサスペンションセッティングっていうところで話を広げていきますが、梅雨というかですね、雨で走るときどうしたらいいのかっていうことなんですけれど、やっぱりこの時期天気が悪いのでバイクで走るのがちょっと億劫というかですね、怖いし滑りやすいしなんか嫌だなっていう場合、こういうサスペンションセッティングするといいよっていうのと、同時にサーキット走る場合でも簡単にタイムアップすることができるっていうところで話していきましょう。でですね、街乗りでもサーキットでも一般に路面が滑りやすくなって怖がる人が多いっていうところで、次どうやってサスペンションを進めるのかっていうと、答えはですね、前後のイニシャルを抜くっていうことですね。すごく単純なんですけれど、でも厳密に言えばもっといろいろとできることあるんですが、簡単にお手軽に短時間で、そして悩まないっていうところでいくと、今話した前後のイニシャルを抜くっていうことがとても大切なんですね。それはなぜかっていうと、路面が濡れているとタイヤのグリップが落ちるだけではなくて車速も落ちますから、余計に荷重がかけづらいんですね。そうするともちろんグリップが高まらないんです。そこで晴れている時よりもイニシャルを抜いてですね、低い速度域、低い荷重に合わせてバネの反発力を調整すると、姿勢変化がしっかりと現れるので、怖くない、安心感が出るっていうところがあります。で、なんで安心感出るのかっていうと、単に姿勢変化が起こるのではなくて、低い速度域でしっかりと荷重移動が起きるから、タイヤに対しても、強く押し付けることができてグリップ力が発揮させやすいっていうことがあります。で、実際にはですね、どれぐらいなのってなると、例えばネジ式タイプ、こういうの時はリアのイニシャルを1回転ぐらい、あれ1回転でですね、ほとんどの場合 1.5 ミリぐらい下がるんですね。ですから1回転ぐらいは抜くと大きく姿勢変化が起きていいなっていうところと、フロントに関しては調整がついていればリア1に対してフロントはですね、1以上、おおむね後ろ1だったら前は 1.5 から2ぐらい抜くとだいたい均等ぐらいになるかなというふうに思ってます。で、実際、ホンダのドリームカップ、これ10年近く前の車両で、その時はまだダンパーも交換できなくてバネのみで調整するという形だったんですけれど、雨が降ったからといって減衰力、フロントのフォークオイルとか交換せずにドライのままイニシャルだけ抜いていくんですね。で、その抜く量が結構難しくて、どれぐらいいくのと、1回転なのか1回転半なのかとかですね、その微調整が難しい。実際にはイニシャルを抜くと路面が近くなって安心感が出るっていうところは、これはですね、元 GP ライダーの人も話していたので間違いない部分だと思います。というわけで今回はですね、雨の日のセッティングっていうものを話してみました。またこうやって音声のみのポッドキャストでお手軽に発信していきますので、よければ聞いてください。それではまた次回会いましょう。さようなら。